自衛隊で働いてるやつの話したら絶対戦争なんかできないってもう、ね、弱くてなんかねそんな雰囲気じゃないって。それいつの話？今の話。今の話？今でもねあの中の話聞いたらねないですよって。まあ下の方からかもしれないけどね。でも韓国の、まあ、韓国なんかまあ今少し変わってきてるけどね、やっぱりまあ朝鮮戦争経験したあたりの人たちから見ればもう実際にあの時の戦争って相当なものだったから、